テニスを長年やってるんですが、テニスした後、特に大会ハードコートでプレイしたら頭痛が激しくて困っています。何か有効解決を。多分脱水じゃない？うん、水分が少なくなってんじゃない？それで頭痛いんだと思いますよ。うん、あと熱だね、熱射、太陽光に当たりすぎてるっていうのと、あと脱水、その両方だろうね多分。ほとんどの原因は運動後の頭痛の大体の原因はその辺にあると思いますよ。まあそれでもそういうのを水分をたくさん取って、こうミネラルとかも取って全然改善されないようだったら、もしかしたら違う問題があるかもしれないんで、はい、診察を受けることをお勧めします。